あんなゲームないじゃないですか。100につくまでに遊びの8割終わってる。初心者の質問してて大丈夫なんでしょうか。いらっしゃいませ。カフェフォーリーフへようこそ。クローバーズ代表の小山です。ここではクローバーズの社員たちが気になることを勝手気ままにおしゃべりしています。どうぞ皆さんもお好きな一杯とともにお楽しみください。本日のお客様です。自己紹介の方よろしくお願いします。ゲームデザイナーの白石亮也です。現在は主にシステム構築であったりとか、UI の設計を担当しております。グランブルファンタジーリンクで、プランナーと、プロジェクトマネージャーを兼任しておりました。本日はよろしくお願いします。マシソン千安と申します。コーポレート部門で臨時労務と法務や、あとアシスタントプロデューサーも兼ねて、頑張っております。よろしくお願いします。よろしくお願いします。早速白石君からハマってるものがあればっていう話なんですけど、はい、趣味の話しようかなと思って、結構何年もなるんですけど、トレーディングカードゲームが好きで結構ずっとやってまして、ただトレーディングカードゲームの面白さを口で語るのって伝わりづらいんで、今日はトレーディングカードゲームの面白さが伝わる漫画を持ってきました。それがこちらのカードゲームうさぎっていう漫画なんですけども、単行本出てるんですけども、普段は X で個人の方が連載してる漫画なんで、誰でも無料で読めるので、ぜひ読んでほしいんですけども、これ何がいいって、例えばカードゲームで有名な漫画なんですかってなると、遊戯王とかが多分一番最初に出てくると思うんですけども、遊戯王ってあんなゲームないじゃないですか。世の中の一番のエンタメがゲームでカードを出したらモンスターが浮かび上がってきてみたいな、ああいうのじゃなくて、僕らがカードゲームショップに行って普通にカードゲームをするような日々を描いてる作品なんですね。だから SF じゃなくて、そうです。なんで、かなりリアリティがある漫画を動物たちになぞらえてるというか、人を変換して描いてる作品で、本当にこのカードゲーム遊びたくなるなっていう感覚がすごいあるのがこの漫画がおすすめなところなんですね。これは実際存在しているカードゲームをこのキャラクターたちが遊ぶ漫画なの？そんな感じですね。もともとはアニマルカードゲームっていう中では書かれてるんですけども、そんなカードゲームないんですけどね、この作者の方が架空のカードゲームを題材に作ったやつなんですけども、読んでるみんながこれ遊びたくなりすぎちゃって、クラウドファンディングで1億円以上集めて実際にカードゲームがしたぐらいみんな熱狂してるやつなんですよ。それってもうじゃあこの漫画描いてるこの漫画家の人がそういうカードゲームデザイナーとしての素養もあったってことだよね。あったと思います。で、だからそういうクリエイティブの能力をもともと持ってる人が、カードゲームも好きだし、で実際世にあるカードゲームをも題材にしながら、そうですね、読んでる感じとしては、マジック・ザ・ギャザリングがすごい原型になってるなって感じのルールかな。実在のマジック・ザ・ギャザリングを題材にしてるわけじゃないんだ。じゃなくて、それをベースにした新しいカードゲームを中心に話が回ってるって感じです。なるほど。この人がクリエイトしたそうですそのゲームを中心に漫画や書かれてる。なるほどね。本当のカードゲームって別に立ってするわけでもないですし、派手なアクションもないんですね。もう思考の話とか仕草の話とか、そういうもで、僕がカードゲームの一番好きなところは、他のボードゲームにはない事前にデッキを組むってところがすごく好きで、他のカードゲームってルールがあって決められたポールの中でそこの場で遊びましょうっていう感じなんですけど、カードゲームってどんなデッキ持ってってもいいんですよ。要はその存在するカードだったら、でその中でどんなデッキを組むかは自分次第で、もう卓に着くまでに遊びの8割終わってる感じというか、もう自分で考えてこれなら勝てるとかメタ読んだりとかしてやってるのがすごく楽しいコンテンツなんですね。でそういう楽しさがすごく伝わるなっていう作品です。なるほど。小山君ってカードゲーム遊んだことある？僕ももうすごい昔にマジック・ザ・ギャザリングやってましたけど、正直ここで語れるぐらいはやってないんで、ちょっとやってないに近しいかなぐらいです。いやでも今この場で白石君の話が一番分かってるのは小山君じゃない？ちなみに僕は今白石君言ってることめちゃくちゃ分かります。なるほどね。もう事前にデッキ組んでっていうところ、そんで多分そのデッキ組んで持っていって今8割終わってるって言ってるんですけど、なんだかんだでこの2割の部分もうめちゃくちゃ大事というか。当然この2割のところで8割で作ったこのデッキでこの2割どう対応するかっていうのも
考えないといけないっていう、多分一日中考えてられるんだと思うんですよ。でなんかここの特性は僕白石君と似てるかなと思います。僕もゲームする時やっぱり一日中考えてられるゲーム好きなんで。小山君はそういうの好きだよね。好きですね。詳しくは言えないけどプラチナで一緒にしてたプロジェクトとかね、ああそうですね、そういう感じの側面もありましたからね、はい、そうですね。もう多分こっち側さんにはデッキとか全然カード具体それってカードゲームって、要は産業ハードル高いんですよ。やっぱ結局デッキを組むってところが遊びな分以上、デッキを組むのに必要なものをまず集めないといけないんですよね。デッキを組むことが分からない。デッキって実際にプレイに使う紙の束なんですけど、で40枚の紙の束を作るためにはまあ400枚ぐらいカード欲しいんですよ。そこから厳選した10分の1のカードを寄せ集めて、デッキにしたいわけで、じゃあ楽しいか分かんないそれ400枚のお金をまずかけてくださいってなかなか進めづらいんですね。デッキっていうのはだからここで2人でやるとしたら、はい、40枚そうですね、40枚はここにカードセットするのがこれデッキでしょ。そうですで、こっちの人も40枚セット、俺も40枚セットでとかで上から順にこうやって出していくっていう。それはルールによりますね。5枚であったりだとかを最初に手札として持つんですね。引き出す枚数は選曲に応じて自由というか。そうです。だからトランプゲームで自分がそのトランプを持ち込むみたいな。なんかトランプって言ったら1から13まで4種類があるじゃないですか、あれの中身を全部自分で自由に変えた状態で持っていっていいみたいな、それでお互いにこのデッキでポーカーしようぜみたいなことですね。これ出すとここにあるデッキ積まれてるわけじゃん、ここから出すと順番とか自由なの？いや、毎回シャッフルするんで当然運要素も絡むんです。どういう順番でなってるのかは分かんない。分かんないんだ、そうです。だからそういう意味で言うとなんか、そういうのでよくあるのって一番最初の方はコストの低いやつしか出せませんみたいなルールがあったりするんで、最強カード全部揃えたとしても、序盤何も出せへんみたいな、そういうことになるんで、そこのバランスも考えないといけないみたいな。こんなど初心者の質問してて大丈夫なんでしょうかね見てる人は。いやしかも僕もそこまで詳しくないんで、それはあんまり喋れないんですけど、そうですね、この漫画だと例えばデッキってどういう言葉でしょうみたいなのも細かく解説がついてまして、カードゲームをプレイいつもしてる人もそうですし、やったことないですよって人も読むと分かるかなと。この漫画から生まれたそのカードゲームは実際遊んでみた？はまだ遊べてなくて、なかなか手に入らないというかクラウドファンディングに手遅れちゃったんで最初の返礼品とかがなかったんで。今プレネがついたりしてるとかってこと？どうなんでしょう、ものによってはどんどん高くなる可能性もあるかな、今後の発展次第かなっていうと思いますけど。ちなみに白石君が普段やってるカードゲームは何？メインがポケモンカードゲームですね。うちの会社も何人かいますよ、ポケモンカード勢。ポケモン世代結構いるでしょ。ポケモンじゃない、ごめんなさい、ワンピース勢もいるわ。ワンピースカードも最近流行ってますね。だからポケモンカードを買いに行ったけど買えなかったみたいなニュースだけは聞くのよ。なんかポケモンセンターみたいなところに行ったら要は転売屋みたいなのが買い占めちゃってみたいなことだよね。そういうニュースは聞くわ。休みの日はカードショップに並んだりしてますね。カードショップで対戦のところに行ったらタクについたりしてるってこと？知ってます。大会とかも出たりしてます。カードショップ行くと奥の方でテーブルあったらみんな遊んでるじゃん、あれは何めんこみたいに勝ったら相手のカードもらえるとかなの？いや、それはそういうことじゃないの？ダメです。フリープレイというか、ここで遊んでいいよっていうところと、あとお店が開く大会をやる場所みたいな感じです。別にじゃあカードの取り合いとかはないわけね。そうなんです。トレーディングカードゲームってトレーディングって言いますけど、今そんなにトレーディングはしないかなって感じです。もう自分で集めて自分で組んでって感じかな。なるほどなるほど。ちなみになんかそういう高いやつって持ってる？一応いくつか。一番高いやつでいくら？一番高いので今多分25万とか。